同じエンジンを搭載している戦闘機たち。パート2。初期の F16、初期の F15、YA7F、X47B は F100 を搭載している。スホーイ27、SM2、SMD 以外のスホーイ30、スホーイ33、スホーイ34、一部の中華フランカー。初期の J10、初期の J20 は AL31 を搭載している。ミラージュ2000、ミラージュ4000はスネクマ、M53 を搭載している。